皆さんおはようございますということで、朝からだるおもな感じで始まりましたけれども、だいぶ朝晩涼しくはなりましたが、朝のキッチン割と蒸し暑いですということで、今日は帰省している長男が夫の会社へバイトをしに行くというので、久しぶりにお弁当を3つ作っていきたいと思います。冷蔵庫の中のありもので作るお弁当ですが、最後までご視聴していただけると大変嬉しいです。美味しい。